はい、たわごとオープン。リリと一緒。なんか食べてます。はい、乾いたやつ。リリどんどん大きくなるな、可愛いな。元のリリに戻っていってます。たわごと質問1クエスチョン。マーさんはおっしゃいます。世界中のものが一体物であり、花も鳥も海の仲間たち、動物たちすべてが、人も木々も一体のもの、すべては神の夢で作った楽園だとおっしゃっています。その中で戦ったり争ったり、一体の中で戦ったり争ったり支配したりされたりうぬぼれたり勝とうとする愚かさについてもっと深めたいですっていうね、たわごと質問。マースアンサー。あらゆる勝ち負けとは一体でないという価値観から生まれるのですね。悲しいですが、それが人を醜くしてしまっていますね。本当は愛の人々すらも、本当は愛の一体の人々すらもそれを知らなければ醜くなってしまいますね。だから真に醜いんではなくて、一体を知らないことが人類の悲しみ。彼らは何も知らないんです。一体であることを知らないのです。神をお許しくださいと誰かが言いました。そのことですね。あらゆるものが神の夢、要は真理、分子ではなくて素粒子というのかな、電子というかエーテルというか、そういうもので神の夢でできた世界がだんだん思考や分離の考えによって強化されて、物質化現象が激しくなって、半霊半物質、要は霊的世界が半分物質化していったということですね。たわごと質問2クエスチョン。すべてのものが一体のものであり、永遠の変化であることを元にした文明が間もなく生まれると感じます。すべてのものが一体のものであり、永遠の変化であることを元にした文明が間もなく生まれると感じます。そのようにこの方はおっしゃってます。それは神の作った争いや勝ち負けのない楽園エデンだと思います。そのことについてお話しくださいってね。で、マースアンサー、わかりました。自我のセンサーが機能しないとき、要は自我じゃないときですね。無我とか無視とか、人は愛と呼ぶ無自我へと帰還します。意識は合うのに私がいない、誰でもない、何でもない、意識があるのにという体験をします。その自我世界を超えた意識はある、万物意識、心外意識はあるんだけれども、私はいるんだけれども誰でもない、何でもない、いつでもない、そういったことですね。それこそが全てのこの自我世界の秘密であるのです。勝たなくてよいという一体への真言、これは気づきって書いたんですけどね、真言っていうのは、仏教的な言葉だと思っている人が多分多いと思うんですね。真言っていうのは未知で神秘であることです。真言というのはこの世界のこと、真実のこと。この世界は非現実、未知で神秘かつ永遠である。
果てがない、永遠にね。それを真言、真言ということはマントラだから、意味がない言葉、マントラ、意味がない夢ですからね。勝たなくてよいという一体への真言、気づき、勝たなくていいんだよ、勝たなくていいんだよっていうね、一体への真言、それが本質ゆえに、本質ゆえっていうのは本当のこと、この世界の本当のことゆえに人を真に癒します。私がいなかった、一体だったね、生まれていなかった、生きていなかった、生まれたのは私じゃなかった。私っていうのは親がつけてくれた名前とかね、それで自我が3歳4歳ぐらいに形成されるかな。それまで死の恐怖もありません。なぜなら自我がないのでね。2歳1歳で死ぬの嫌だっていう人は少ないです。やっぱり3歳4歳5歳で死ぬの嫌だ、自我が終焉するのが嫌だっていうことですね。自我が生まれたってことですね。で、自我がないと死はありません。生まれていないのでね。生まれていないから死がない、生きていない、それが瞑想です。生きてない、生まれてない、私はいない、この世じゃない、現実じゃない、これメディテーション。そういう意識がだんだん遠のいていきますね。自我意識が薄れていきます。エデンに帰っていきます。一体に帰っていきますね。私はいなかった、現実じゃなかった、この世じゃなかった、そういうふうに想起する。だって赤ちゃんの時はそうでしょ。2歳1歳3歳ぐらいまでは自我がないからね、私いないですよね。この世じゃない、現実じゃない、どっかわからない、いつかわからない、なんだかわかんない。そうすると変性意識、無我意識に帰っていきます。そうすると意識というものはあるのに、自分というのはあるのに、誰だかわかんない、いつだかわかんない、なんだかわかんない。そこに誰が入ってきても大丈夫、一体だから。その自我意識のとこに誰が入ってきても構わない、みんなが一体だから。それがメディテーションです。真のね CD です。スートラですね、マントラです。この世でない、現実でない、いつでもない、誰でもない、なのに存在する存在の歌ですね。存在する、美しいね、リリー。はい、じゃあ今日はね、そういうことで終わりたいと思います。たわごとばっかり今日もリリーと一緒にのたまりましたね。またお会いしましょう。それではさよなら。たわごとばっかり今日ものたまったよ。さよなら、さよなら。